市原英二の原万歳。12月の中旬に市場で見かけた素晴らしいシクラメン、面白いシクラメンなどを今日は紹介したいと思います。矢沢さん、ゾウさんといえば矢沢さんですね。ゾウさんのこのシルバーリーフのミニシクラメン、ほんとね、こちらも綺麗な一品です。はい、こちらですね、キリンといえば一斉さんなんです。そしてこのシルバーリーフのスノーショコラ、いやー、やっぱりすごいの出してきはりますね。一斉花園さん、やっぱり女性目線というかね、昔から本当にね、一斉さん、軽やかなねタッチのものを作られます。スノーショコラ、このリーフにショコラ、いいんじゃありませんか。はい、こちらが一斉シュトラウスですね。赤のシクラメンの最高峰、このキリンラベルが一斉花園さんなんです。いやー、なんかやっぱり花弁がね、自分でね、交配されてるのでね、やっぱりシュッとしたね、花弁がこの一斉さんの魅力なんです。そう、このキリンマークですね。このキリンマークは一斉花園さん、覚えておいてください。あの根本さんもこの、一斉さんで研修されました。はい、続いてですね、このタツノマークというかね、スクリュースター、ほんと綺麗ですね。ちょっとグリーン味がかってます。こちらのクリスタルホワイト、ほんと綺麗な一品です。MFG 竹原さん、ほんとね、今年はいい商品出されてます。はい、続いてですね、北島園芸さんですね。奈良県のこの北島さんのね、今年のシルバーリーフの青いシクラメン、ほんと綺麗じゃないかと思います。ちょっとね、吸い込まれるそうなんで、じっくりね、今年はね、ほんと品物が良かったですね。ぐーっと締まって、ほんといい感じじゃないかなと思います。じっくりね、見ていただけたら嬉しいです。はい、続いてですね、天使の羽ですね。色はね、こういった感じでカラフル。これはね、上から見ても山本山、下から見ても山本山、上から見たらね、こんなね、アポロチョコみたいな、なんですが、下見てください、この可愛らしさ。天使の羽、めちゃくちゃ可愛いです。これはですね、少し思い入れありますが、細金豊さんなんですね。いやー、ほんとね、この方の育種ということで、より、ね、僕親しみ持ってます。素晴らしい商品じゃありませんか。はい、続いてですね、インディアカですね。いやー、このね、羽のようなね、めちゃくちゃ綺麗ですよね。花達人さんもね、これの大輪種作られてましたけども、インディアカシリーズ、やっぱり綺麗な一品ですね。はい、一番好きなシクラメンなんです。クレヨン、このね、絞り咲き、なんとも言えない、これはね、近くで見ていただきたいんですけど、なんとも言えないこの絞り、これクレヨンと言います。結構ね、もう流行ってますのでね、ぜひね、近くで見ると、こんな素晴らしい絞り咲きの花弁、
クレヨンというね、名前にふさわしいね、素晴らしい一品じゃありませんか。はい、続いてですね、香りのシクラメン、みやびの舞、バラとヒヤシンスの香りと書いています。あー、これは今問題になってる海外持ち出し禁止、農林水産大臣公示ありと書いてますが、いやほんとね、これね、バラとヒヤシンスの香りしますわ。いやー、ほんと綺麗な一品、紫のね、なんとも言えない、そしてバラとヒヤシンスの香り、みやびの舞、おすすめの一品です。はい、続いてですね、ファルバラローズですね。こちらも、香りのシクラメンです。もうね、ランジェリーピンクを彷彿させるね、素晴らしいシクラメンじゃありませんか。素晴らしい一品です。あー、いい香りやな。これね、森の妖精シクラメン、フェアリーピコ、お正月に向かってね、なんかこう羽がポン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 ね咲いた、可愛らしいね、ほんと可愛らしいシクラメンじゃないでしょうか。フェアリーピコです。はい、レジーナシリーズですね。いやー、このね、冬の女王って書いてますけど、フリルの、パステルといえばもうこのレジーナ。もうね、レジーナはほんとね、いい感じで、フリルもフリフリで素晴らしい一品じゃないでしょうか。特にね、このサーモンオレンジはめちゃくちゃ綺麗です。続いてですね、金沢さん育種のランジェリーローズですね。いやー、花が大きいですね、ほんとね、ランジェリーシリーズ、100年シクラメンになると思います。やっぱりこのピンクではね、ランジェリーピンクよりね、綺麗なものはないんじゃないでしょうか。特にね、ランジェリーローズ吸い込まれる一品です。はい、こちらですね、ポインセチアグリッターですね。いやー、ほんと綺麗な一品です。はい、続いてね、バラ咲きポインセチア、ウィンターローズです。いやー、ほんと綺麗、バラのようなね、ポインセチア。こちら長風園さんですね、セレクタのね、ポインセチア、ほんとね、物がいいと思います。花付きもいいしね、小ぶりで、めちゃくちゃ綺麗だと思います。あー、キラキラしてラメが綺麗な。こちらスペルバポーカーですね、レッド&マーブル。ほんとね、このスペルバポーカー、レッド&マーブル、ほんと綺麗な一品ですね。こちらですね、クリスマスマウスという名前のポインセチアなんです。なんかね、この丸い葉っぱがね、ミッキーマウスみたいですね。僕この今年一番可愛いポインセチアじゃないかと思います、クリスマスマウス。いやー、この静岡の高橋さん、ほんとね、面白いの作られてますね。千両のね、鉢植えを見ると、あともう少しでお正月、そして早春のプリムラ、もう来年近づいてきてます。いやー、ほんとね、このモネのね、プリムラ、ほんとね、モネのね、絵を描いたようなね、このプリムラジュリアンとポリアンの掛け合わせというかね、素晴らしいね、プリムラジュリアンじゃないかと思います。
それではですね、青いシクラメンを見ながら今日はお別れしたいと思います。この時期はやっぱり青いシクラメン綺麗な。